今日はですね J111G のテリオスが、車検で入庫しました。車検なので、点検を兼ねていろいろ作業をするんですが、タイヤこれ明らかにもうこれダメなので、タイヤは交換ですね。ロアボールジョイントのブーツが破れているので、これ破れてると車検通らないので、これは交換します。反対側も同様にですね、ギリギリ破れてないんですけど、もうひびがすごいので、当然これは一緒に変えておきましょう。ドライブシャフトもこのブーツがパカッといってるので、これも一緒に変えるんですが、割り入りのものでコストがかからない方で結構ですということだったんで、それにしていこうかと思います。